水晶のように研ぎ澄まされよ。天は目にも止まらぬほど早く。みんなは私が守る。命に仕えし私から死を与えよう。星は命を生むことも終わらせることもできる。これがジェムの秘めたる力だ。美よ、命よ、砕け散るがいい。星々からすれば造作もない。この記憶が何よりも手強い敵。水晶は砕けない。私の輝きにかき消されよ。この宝石は飾りじゃないぞ。霊峰ターゴンを極めたのは私だ。君ではない。ターゴンが君のために涙を流す。すべての命が美しい。君以外はね。君の判断力に陰りが見える。透明度が低い。この世の儚い美しさを守らねば。星は暗闇を寄せ付けない。あの山は揺るがない。手足が多すぎるようだな。私に手伝えることはあるかな。尊ぶべき命だが、まあよいだろう。ボイドの汚れに染まりし者よ。君に恨みはないが、倒してしまうよ。さあ、どう料理してくれよ。欲深き野獣。ああ、これはお買い得。これはいい品だ。これをいただこう。あとはこれと。ジェムの力でさらなる効果が。美は永遠の喜びだ。透明であればあるほどいい。ここからターゴンだって見えそうだ。うん、いい眺め。活力のルビーだと？ルビーとあらば買わないとな。好みの石。まさに職人の技。熱冷ましにちょうどいい。いてつくほど美しい。あの山でもこれを着ていれば、暑ければ暑いほど美しい。太陽の抱擁とはありがたい。硬ければ硬いほどいい。ところで、モグってなんだ？私によく似合いそうだ。胸元のアクセントにちょうどいい。シュリーマ製か。いいサイズ感。職人のこだわりの一品。あの山の贈り物に感謝します。これぞ私のための品。あの頃のように。なんと忌々しい。目には目を。これぞ神秘の余地。用心に越したことはない。命の砂が落ちる。真のターゴン製ではないが、物はいい。ソラリとは、なんとも愚かな民族よ。これでいい。決して忘れることはない。あの山は、美しいものを作る。いつもターゴンと共に。無駄ということはないだろう。名前はひどいが、物はいい。どれだけのものか、試してみよう。私の輝きは、消せない。はっ！やっ！はっ！高みへと続く道しか見えぬ。崇高なる使命のために。星には強大な力が宿る。絶大な脅威とともに。何より貴重な宝石は、みんなの心の中に。険しい道のりも、その先の景色を思えば苦にならぬ。
この山の力で打ち砕いてみせよう。天よ、導きたまえ。あの山の頂も、この世のどん底も見てきた。そのいずれもが、多くのことを教えてくれた。美とは恐ろしいものだ。そして男らしい。そう、とても。あの山の上で何を見たかって？岩だよ、岩だらけ。その中で、私だけが輝いていた。この宝石を見てくれ。私のジェムはただ美しいのではない。ありえないほど美しいのだ。驚くのは無理もない。この私ですらそうだったのだから。美しいのは顔だけだと思ってるのかい？私は守護者の神髄。名は、タリック。ジェムは、とても、とても、とても美しい。そのまま家に帰りなさい。飽きさせないね。いい気分転換になったよ。美は、職人技でもある。顔だけだと、思ったかい？山にでも潰されたのかい？ははははははは。私には慈悲がある。だが、ターゴンはどうかな？最強の武器は、美しい。命には、時に死んでも守るべき価値がある。星々は問い、そしてその答えは、私。あの山の神髄は、私の中にある。妙な輩はどこにでもいるものだな。ハンサムって？わかってるさ。私が語るのは守護者の言葉。私はもはや、かつての私ではない。皆終末へと向かうのだ。そう急がなくてもいい。デマーシアは故郷、そして星々は、私の終着点。はっきりと光が見えた。もはや闇など恐れるに足りん。あの山が、我らの魂に宿る、最も残酷な真実を突きつける。人は生き急ぎ、山は悠然と命を燃やす。そして星は、永遠だ。星の力で、己から解き放たれた。我が心は星の光で満ち溢れている。皆にもそれを届けよう。あの山が、私を導いてくれた。真実は戦ってでも手にすべきもの。だが美しさとは、死んででも手にすべきもの。真のジェムは、暗闇の中でもきらめくものだ。戦いに優雅さは必要ないが、素敵だろ？愛とは、美しさの結晶そのもの。真の星々に出会うため、登ったのだ。我らは星を見ては美しいと感じ、星は我らを見ては美しいと感じる。希望は永久に消えない。あの山がそうであるように。一つ一つの命が、輝く宝石だ。山は我ら一人一人に異なる問いをかける。神髄の務めは終わらない。私と山登りに行かないか？戦いは続くのだ。失敗から得る学びは何よりも大きい。ターゴンの神髄に休息などない。星の元に行くにはまだ早い。ふん！ふん！あ！いや！命のために！光の恵みを！ターゴンから受け継ぎし力！心配ない。うん！
まだまだ立ち向かえ。決してひるむな。美のためにターゴンに栄光あれ。前進あるのみ。さあ、あの山の頂へ。力よ、敵の意志を砕け。戦いは終わらぬ。いや、はあ、いや、はあ。目に輝きが見える。ターゴンのためによく見るがいい。ジェムとはなんと美しく危ういものよ。クラリティ、我らの輝きに目もくらむだろう。私の可愛い美しいジェムだ。ジェムだって痛いだろう。なあなあ、いや、うん、君の罪は君が償え。新しい世界を見せてやろう。私はあの山を制した。次は君の番だ。その弓は星のもの、そしてその持ち主も。すべての星は自由であるべきだ。運命に屈するな。さもなくば、飲み込まれる。月の神髄がこれほどに美しいとは、想像もしていなかった。私は決してデマーシアを裏切らない。おやおや、また会えたね。私は誰にも屈しない。後悔先に立たず、ってね。そのパンツは一体何でできてるのさ。天は君の行いをすべて見ているよ。太陽もまた星の王国を横切るただの旅人。おや、嫌われ者の神髄さん。食べすぎて動きにキレがなくなったな。そのジェム、素敵なカッティングだ。美的感覚は人それぞれだが、君をボイドへと送り返してやろう。粉々に砕いてね。ボイドなど、この世界から消し去ってやろう。天と共に、天を揺るがせ。ふっ、はぁ、ふっ、はぁ、ふっ、やぁ、ふっ、やぁ。悪くない。神髄も万能ではないのだ。ここも念のため。頼んだぞ。足元も重要だ。